LJL2020 スプリングスプリットウィーク3、まもなく次の試合アクシーズ VS クレストゲーミングアクトの試合が始まろうとしております。さあ、先ほどのねヒーローインタビューで私激滑りしてしまってね、はい、いや、キルですね、はい、そうですね、ワンデッドしちゃいましたけれども、はい、そしたら急遽会場の方が応援ボードタケトウィンということで、え、タケトさんこれ仕込みました？いや仕込んでないです、書いてくれたんですよフォローしてくれて、なんでちょっとね彼のためにも今日1キル絶対取りますんで、はい、これも1キル狙わないといけないですね。頑張りましょう。さあ下月さん、続いての試合いかがですか？はい、いやゲーム1ではアクシズが今シーズン1勝目ということで、はい、はい、すごい面白い試合だったんですけども、本当ですね、ゲーム2では今シーズンやっぱりすごい調子のいいアリア選手がいるので、ちょっとどうなるのかというところがすごい楽しみです。そこのマッチアップ見ものですよね、はい、さあリクルートさんいかがですか？まあ、そうですね、先ほどキャリーしたガリアル選手の対面、はい、ガリア選手ということで、まあ、相当な激戦が予想されるわけなんですけど、はい、ただ序盤のところでやっぱりアクシズはすごい改善が見られていて、はい、一方で CJ としてはまだ序盤が、少し不安が残るところありますから、そこをついていくとアクシズとしてはうまく運べるのかなというふうに感じてますね。じゃあ序盤注目ってことですね。注目だと思いますね。はい、はい、さあそれでは皆様序盤注目してご覧ください。アクシズ VS クレストゲーミングアクトの試合まもなくです。皆さんこんにちは。こんにちは。LJL2020 スプリングスプリットウィーク3アクシズ VS クレストゲーミングアクトの試合、この後お送りいたします。実況のカツリオンです。そして解説にはリルベルさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあアクシズ、ここで1勝をもぎ取ったというのは大きそうですね。非常に大きいですね。さらには先週のところからの修正というのも非常によく見えたのかなというところあったので、まあ、これからの試合というのに非常に期待が持てましたね。そしてここで、まあ、クレストゲーミングアクトと当たるメンバーチェンジャーってどうなのかなと思いましたが、まあ強いですね。強いですね。やはり昨シーズンのスタイルそのまま中盤以降の集団戦というのが一番の強みになっているチームですので、まあ、ここイーブン以上で中盤入ってしまうとクレストゲーミングの流れになってしまうのかなと、アクシズとしてはそこのところを止めていきたいですよね。さあそれでは両チーム注目しながらまずはスターターから見ていきたいと思います。さあそれではまずアクシズのスターターです。トップウィニャン、ジャングルホグレット、ミッドガリアル、ADC ハイド、サポートコーポラルとなっています。続きましてクレストゲーミングアクトのスターターです。トップナプ、ジャングルヨシ、ミッドアリア、 ADC ガンゴ、サポートグレンデルとなっています。さあそれでは両チームから注目選手はホグレットとアリアです。まずはホグレット選手、彼の KP というのが非常にリーグ内でも高くてですね、まあ、アクシズが序盤ゲームを作っていく上での重要人物となっていますよね。先ほどのゲームでもトップサイドからゲームを作ることによってうまく序盤のところスノーボール成功させていましたから、次のゲームでもどんなゲーム作りをしてくるのか楽しみにしていきたいです。そしてアリア選手ですがKPM、 この659という数値がリーグの中でも圧倒的1位なんですよね、はい、さらには KDA の部分でもリーグ3位ほどにつけていて、まあ、クレストゲーミングを相手にするのであればこのプレイヤーを何とかしなければ勝機はないんじゃないかなと言えるほどのプレイヤーだと思います。 BPM659、 そしてまあ、ガンゴも高いんですね、599。そうなんですよ。やはりこのチーム、このダブルエースというミッド AD キャリーのラインのダメージというのが非常に優秀なチームですね。あと、まあ、アリアで言いますとですね、基本的にそのチームのダメージの割合っていうのはパーセントで出せるんですが、基本 ADC が多いんです。一番今のメッド今だと2チームしかミッドレーンがダメージ多いチームは存在しないんですが、それが戦国と CGA。 なるほど。しかもアリア 34.5% 平均でですよね。平均です。一番ダメージが出したのがそれではなくて平均で 34%、 はい、まあ、驚くべき数字ですよね。まあ、CGA やはりメンバーは変わってもやはりこの2大キャリーを置いて勝っていくというのは変わりなさそうですね。そうですね。さらにはここまでのところそのスタイルでも十分な成績を収めていますからね。さあそれに対してアクシズ、まあ、ホグレットが
試合を組み立てる、そしてそれをそのまま成功させることができれば先ほどのようなゲームが作れると。そうですね、そこにはもちろん重要になってくるのはガリアル選手のミッドの主導権というのもありますから、このあたり注目してバンピックを見ていきたいですね。さあそれではドラフトを見ていきたいと思います。ブルーサイドクレストゲーミングアクト、レッドサイドアクシズです。サイドの選択権はアクシズが所有していました。ここのところ今のメタでレッドサイドをピックするということは、おそらくはミッドのマッチアップのところでカウンターを取りにたいのかなと。どうでしょう、ルブラン空いたら CJ はファーストで取るでしょうか。取ってもおかしくないチームではありますよね。あのインターバル中にね出てたと思いますけど、あのペングの妹とともにパーフェクト KDA で、そうなんです。あの試合のパフォーマンスというのも非常に素晴らしかったですから、 DPM1000 超え。ただルブランクというチャンピオンも一概にそのブラインドピックで出しているようなチャンピオンではなくてですね、一応リサンドラであったりだとかっていうような、まあ、一定のカウンターチャンピオンというのも存在しますので、あと今のとオンなんかも当てられたりしますね。はい、さあそれではドラフト、シンドラ、ランブル、瀬戸に対してエリス・アカリ、セナと返してからの、まあ、アフェリオスは必ず欲しいということのようです。アクシーズ、おっとスレッシュ先出してきますか。ちょっとドラフト変わりましたね。ジャングルレクサイというのは今のメタの中では非常に序盤有利を取る上ではかなり強力なピックとなっているので、まあ、ここのところやはりホグレット選手が序盤から動かしていこうという意図は見えるのですが、 CGA よしっていうのがなんか見えましたね今応援が。まあ期待はかかっていると。このレクサイに対してどういうプレーをするのかですよね。基本的にはヨシ選手が得意とするリーシンはこのレクサイに対してはあまり良くないマッチアップと言われているので、まあ、序盤から作りたいのであればオラフのようなチャンピオン、もしくは中盤以降の集団戦を見据えるのであればジャーバインやグラガスのようなチャンピオン候補として上がりますが、それよりもルブランを優先するべきだろうと。これに対してガリアル選手が何を当ててカウンターを取っていくのか。ノーチラス、ルブランと CGA は取りました。今おーそうですよね、アフターショックリサンドラになるでしょうか。そうなりますね。ここのところでアリア選手序盤の、ミッド主導権というのは、まあ、比較的抑え込めるだろうとは思いますので、まあ、序盤から動きやすいホグレット選手のレクサイと合わせてゲームメイクができるとアクシズにとっては非常に有利な展開に持ち運べるのかなと。なるほど、一応このリサンドラをルブランテルっていうのは結構前に流行ったものだと思うんですけど、今でも十分有効、今でも十分このマッチアップに限っては有効なのかなと思いますね。なるほど、さあそれではバンフェーズ2見ていきましょう。まずはヨシのピックを削っていきます。リシンのバン、それに対してミスフォーチンを返していくのは CGA、 あともう一体バンするのであれば序盤から動きやすいオラフ、 CGA としてはもうノーチラスをピックしている時点でエンゲージ要素十分ですので、ジャングラーのところはここ幅を持たせられますよね。あとは最近だと結構セジュアニとか、それに対してトランドルとか、あとはザックなんかも候補に上がったりしますよね。セジュアニは一部そのメレーチャンピオンが多い組み合わせの時の構成に使われたりするんですが、まあ、それには基本的にはブラームを合わせたりするのが比較的強いので、まあ、今回はミッドもレンジタイプですしあまりないのかなと。おっとジャーバン、エイトロックスと返してジンクスです。ガリアル選手のリサンドラで敵を固定してフロントライン張りながら後ろからダメージを出しやすいジンクス、あとはアフェリオスとのマッチアップどうなのかというのが非常に気になりますよね。確かにそうですね。ただこの構成だともう火力はハイドにかなり絞られる、寄ってくるのかなと。あとはウィニャン選手が得意なエイトロックスはバンされてますからね、何で最後合わせてくるのか。さあそしてここでチョガスを取ってトランドルにしました。まあ、CGA らしいですよね。特に以前の、まあ、前シーズンでの CGA が非常に好んでいたような構成ですよね。トップジャングルのところでタンクを置いて、あとはミッド AD キャリーのキャリーにダメージを出させると。まあ、ヨシははちゃめちゃに教えていろいろもらって、まあ、尊敬もしていると言ってましたから、まあ、トランドルやはりはちゃめちゃの得意チャンピオンのうちの1体でしたから。ただ基本的にトランドルジャングルというのは対タンクジャングラーに対して有利が取りやすいチャンピオンとなっているので、ここレクサイに対してはそこまでジャングル有利は取れないのかなと。さらにはミッドのところでも基本的にはマッチアップではガリアル選手が有利を取っていくので、ミッドジャングルのラインではアクシズが主導権を握るようなワンピックの形になりましたね。でこのトランドルは何のために取ったんでしょう。
対タンクと言いましたが、まあ、最後に出てきたガングプランクに対してもそこまで刺さるチャンピオンではない、見えていたチャンピオンでもタンクはいない。得意のリーシンやエリスのようなチャンピオンがいなくなった際に、まあ、序盤からゲームを作るのではなく集団戦でのまあフロントラインに寄せようというような CJ の狙いでしょうか。なるほど。さあそこに対してアクシズどのようなゲームができるでしょうか。今日はまず1勝を、今シーズン初勝利を挙げることができました。改めて構成出ていますが気になるところありますか。全体の有利不利でいうと、そうですね、 CGA 側はボットは比較的有利なのかなと。ただミッドジャングルのラインとトップも途中ファーストリコール、セカンドリコールあたりから不利になっていくでしょうから、まあ、ここのところ基本的にはアクシズが序盤の主導権を握っていきそうですね。どこから握るのが良さそうですか。アクシズとしてはやはりミッドでの主導権をがっちり固めた上でボットサイドへのローテーション、これを狙っていきたいですよね。なるほど。さあそれではどんな試合になるのか注目しながら見ていきましょう。さあ始まりました、 LJL2020 スプリングスプリットウィーク3ゲーム2、アクシズ VS クレストゲーミングアクトの試合スタートです。すごいのぶといういにゃーんという声が聞こえましたね。さあそれではコーチインタビューから見ていきたいと思います。はい、こちらアクシズのヤンコーチに来ていただいております。まずはヤンコーチ、ドラフトでジンクスという面白いピック見せてきましたけれども、こちらの狙い一体どんなところにあるんでしょう。アペリオス상대로준비를해왔습니다。アフェリオスに対して準備をしてきた形です。ほう、なるほど、アフェリオスに対して強いピックなのでということなんですね。なるほど、じゃあちょっとそこら辺見ていきたいところですが、まあ、そして相手クレストゲーミングアクトも面白いピック、トップレーンでのチョガスを先にというこのドラフトに対してはどうでしょう。뭐지금여기당장여기서할줄은몰랐지만어찌됐든인식은하고있었고요그렇기때문에당황하지않고픽잘선택해서한것같습니다。まあここで今やるとは思ってなかったんですけれども、いつかやるんじゃないかというふうに認識はしていましたので問題ないと思います。ある程度予想済みだったということですね。ありがとうございます。それでは実況解説的にお戻しします。なるほど、アフェリオスに対してジンクス準備してきたピックだったということのようです。面白いです。これリールさんとしてはどう見ますか、このボットレーン。基本的にはレンジのアドバンテージではジンクス側にあるのかなと。ただオールインであったりだとか、もうがっつりとしたファイトのところでアフェリオスの火力というのは非常に高いですから、まあ、そこをうまくさばきながらレーニングを行えるかどうかというのが非常に大事になってくるのかなと思いますね。さすがにジンクスですから、やはりある程度装備を、まあ、揃うまでの時間は必要になりそうという話ですね。トップレーンはお互いに不死者の悪役、勝負への関与というのはテレポートやガングプランクのアルティメットというところになりそうな予感もしますね。そうなりますね。あと1点気になるのが、ここまでのところアクシズはウィニアン選手のいるトップレーンからゲームを作ることが非常に多かったチームではあるんですね。ただ今回では GP ということなので、まあ、必然的にミッドからボットにかけてゲームを作っていくゲームになると思います。そのあたりうまく、まあ、ゲームを運んでいけるのかというのも一つ注目ポイントですね。やっぱりガリアル、ここがアリアを抑えることができるか、もしくは勝ち切るのかみたいな。ここ勝てると非常に大きいですが、抑え込みは効くマッチアップです。そこから先に動けるかどうか、そういったところを注目しながら見ていると面白いのではないかなと思います。お互いのジャングル、トップサイドとボットサイド、スカトルのコントロールは分かれました。ホグレットはそのままボットレーンに向かいます。レベル3に慣れているのは CGA、 ここのフックは当たっていない。さあかなりホグレット待っていましたが、どうする、もう一度行くか。ここはグロンプに戻るよとピンが出ました。
さあそしてヨシは一度リコールをかけてからジャングルアイテムを完成させ一つ完成させてボットにサイドに向かってきています。お CGA としてはここからボットレーンのところがプッシュウェーブにどうしてもなってしまうのでそのタイミングでガンクされないようにカバーに入っているような形ですね。お互いにストーカーブレードを選択してガンク重視のジャングルアイテムを選択している。フックはさあここはコーポラに届いた。ガンゴもしっかりとダメージ出しに行きます。スネアも入った。しかしこのタイミングでフック開始。しかしすぐさまクレンズ、サモナースペルが一つ、ガンゴがダウンという形になりました。体力が減ってしまったので苦しいのはアクシズ。やはり隣がジンクスということもあってコポラル選手がある程度前のめりにプレッシャーをかけないとレーニング苦しくなってくると思うのでここでフラッシュを落とせたというのは CJ のボットレーンからするとかなりプラスが大きかったのかなと。フラッシュの落ちたコープラルを続いては狙えるようになりそうです。ホグレットはかなり自身の位置を隠しながら今ミッドレを横断したんですが今ハテナピンがラフタに出ていたので CJ としては予測はできているようです。さらにここでグレンデルがワードを置きに来ました。そしてガリアルはテレポートを自身のレーンに使用です。アリアはテレポートを残しています。ここアリア選手がリコールしておっフックで返すような形。お互いにアフターショックが発動。ただ CC が重い。イグナイトも入ってあと一発。ここはフラッシュインでファーストブラッドガンが取りに行きました。ただしハイドも返すような形。ただしここはキルが入っているのはコーポラル。1-1のトレードです。グレンデル選手としてはやはりフラッシュ落としたところを有利取りに行きたかったんですがコーポラ選手の反応カウンターというのが非常に素晴らしかったですね。さあここホグレットが狙いに行きます。ガンゴフラッシュがありません。ただしすぐさまテレポートでアリアが入ってくる。その前に落としきることには成功。1キル獲得ホグレット。テレポートからアリア狙いに行くのはハイドだ。ただしすぐさまフラッシュアウト。ヨッシーが寄ってきますがチェインは使った後ここは捕まえるのは難しそうだ。一つアクシズとしては狙い通りボットでのアドバンテージ少し気づけたのかなと。ただまだまだジンクスリーチャンピオン陣が序盤そこまで強いチャンピオンではないのでこの動き続けていきたいですね。さあボットレーンのサモナスペルは互いにダウン。そしてアリアのテレポートどうなるかと思いましたがアリアとしてはテレポートを切ってキルが回収できずという形になりました。さあ湧いているドラゴンはインファーナルドレイグということもあり互いに警戒をしている。やはりボットレーンサイドに向かっての視界のコントロールが非常に多い。特にアクシズですね。このように素晴らしいですね。この辺りはマッチアップでの有利を生かした、しっかりとしたゲームプランに乗っ取ったワーディングができてますね。ガンゴがファーストブラッドを獲得したのでというところもありましたがお互いの、買い物ができているアイテム ADC 同士はそこまで違いはなさそうです。さあそしてここで3本目のコントロールワードをドラゴンに刺して触りに行きます。 CGA のボットレーンがリコールしたタイミングでのドラゴン、ここはクレストとしても渡さざるを得ないと。さあこれでインファーナルドレイクの獲得アクシズです。やはり序盤の組み立て方というのはアクシズ非常に得意としている印象が今シーズン強いですがどうでしょう。そうです、特にその1周目2周目の場面ではかなりレートによった構成を取ってしまったためにこの序盤の動きというのが綺麗に回してはいなかったんですが、おっと仕掛けに行くか。ここはアリア一度ブリンクアウトしてから戻ってきてのチェイン。そして横からヨシがやってくる。ガレルノックアップ。ここはフラッシュアウトの判断になりました。アリアのチェインが見せる。ミッドの主導権争いというのも非常におっと面白そうですね。ここはナプも無理はしません。 GP というチャンピオンは基本的にはメレー相手にはそこまで苦にしないチャンピオンとなっていると思うんですがトップの CS は 15CS ほど離されてしまってますね。ナプはつけてますね。結構その先出しチョガスっていうのをナプは昔からやるそうなんですよ。ですよね。昔から得意なプレイヤーではあるんですがただやはり最近ではなかなか有利なマッチアップというのもないので競技シーンでは見ることのないチャンピオンではありますよね。ただなぜピックしたのかというのは、結構見えるようなレーニングになっています。さあそろそろボットのサモナースペルも上がる頃合い、さらにはアルティメットがそれぞれ整う時間になってきました。テレポートは現在トップレーナーのみが保有している状況。ドラゴンまで時間はありますがアクションをどちらか起こすかどうか、お互いにミッドレーナーが動けばかなりのキルパフォーマンスあります。
寄るような素振りを見せていたのはアクシズでしたが、ここは一度やめてレーンに戻ります。ただ今のワンプレーによって視界が消されたことでクレストとしてはボットレーン強気にはいけなくなりましたね。先ほどドラゴンに、そしてリバの中に物資に置いたコントロールワードもアクシズとしては保ち続けることができています。さあヘラルドの獲得に向かうのは CGA、 ただ視界が残っていたので触っていることは把握できたでしょう。アクシズ、ホグレットが向かっています。さらにはボットレーンからコーポラルも動いた、ハイドも後ろからやってきている、ただ少し間に合わなさそうだ。ヘラルドの獲得は CGA です。ここは CG 先に動いてハイドのファームの時間を削り、そしてガンゴにファームをさせることにも成功しています。アクシーとしては本来ドラゴンを取った後にボットを一度プッシュしてヘラルドスワップしたかったなと思うんですが、予想以上に2オン2のところで主導権が握れなかったため、一つミッドからボットへの支援をもらうようなアクションが必要になりましたね。それによってヘラルドへのアクションが遅れた結果が今のヘラルドの CG の獲得になったのかなと。なるほど。今のアクションがあって互いの視界の管理の状況というのがトップレーンサイドは CGA、 ボットレーンサイドアクシズというところで大きく分かれました。次のオブジェクトはボットサイドのドラゴンが最重要オブジェクトとして湧いてくるので、ここのところ CGA としても奪いに行くのがうまいですね。このアリアのアクションとボットレーンの押し込みで視界は潰せそうです。さあ CG 一気に視界を消しにかかる。ミッドレーン抑え、おっとフック当たった、さらにはトラップ、いいダメージだ。これにはたまらず爆雷発射ですが、ウイニャンのアルティメットでキルに届いた。さらにはアリア、ここはフラッシュアウトをして逃げる判断ですが、最後はホグレットが締める。2キル獲得はアクシズです。コーポラル選手スーパーフックでしたね。まずは、さらにはこの序盤から強いリサンドラ・レクサイのラインを生かしたピックアップ、狙い通りだったんじゃないでしょうか。さあこれでもう一度視界の主導権というのがアクシズに渡りました。ドラゴンもう一度発生するまで25秒です。リプレイで見ていきましょう。ここのところ見えてないですよね。いや素晴らしい、完全な予測です。いやこれには会場も空いてますね。さらにはジンクスの WA の CC チェインといったところで、あれをされるとなかなか本当にワンコンボ倒されてしまいますね。ガリオのプロトベルからのアルティメット見事でした。ホグレットも偽物には騙されませんでしたね。一瞬騙されそうになっちゃってましたけどね。ちょっと悩んでましたね。さあこのタイミングでオーシャンドレイクがアップ、当然集まってきます。ガングプランクのアルティメットは現在クールダウン、ただしトップレーナー互いにテレポートがあります。スカトルはどっちが取る。ここは先にグループアップした CGA が抑えます。そしてもう一度ミッドレーンの主導権を取りに向かう。一度互いにドラゴンからは離れるような陣形になりました。ホグレット面白い位置ですよ。ただこれに対して CGA もボットレーンに集まっている。さあこの移動は見えているはずだ。スカトル回る、どうする。ミッドレーンからの通り道はガリアルが塞いでいる。ここを通ればアリアを捕まることができる。またフックだ。そのままよし身動き取れるか。なんとかフラッシュアウトですがすぐさま追いかけた。ただし CC によってとどめがさせませんでした。オグレット、そしてナプによって大きく陣形が乱れているのはアクシズ。ただしここにガリアルが入ってくる。ただしグレンデルストップウォッチで時間を稼いだ。ハイドがダメージを合わせようとしたところでコープランのキルに獲得。アリアもう一度飛び込みましたがダメージ足りていない。そしてハイドのダメージがしっかりと出続けている。ナップも落としていった。クラッシュインからのフックは届きませんが、それでもハイドのダメージはヨシに届いているぞ。もう一度 CC が入ればというシーン。あと一発 W のマナはあるか。おっとここは予測を外しました。ただしこの集団戦勝っていったのはアクシズです。
今のシーン実はウィリアン選手のアルティメットがなかったんですね。そのためテレポートで両者飛んできた場合にナップ選手の活躍できるのかなと思って見ていたんですが、まずはここのシーンですよね。コーポラル選手のまず立ち位置がやはり素晴らしいですよね。そしてハイド選手の CC チェーンもきっちり重ねてなんですが、逆にギリギリ落とせなかったことによってこのレフサイが倒されてしまうと、その後の展開やはりナップ選手の初ガスこの時間帯非常に強くてですね、前衛をこれでもたかというぐらい張ってはいるんですが、ハイド選手がうまくさばききった上にダメージもきっちり出し切りましたね。素晴らしい。この集団選手ほとんど CC 食らってませんね。ませんね。最後視界がない中でどっちに行くか、まあ、2択でしたね。ここはよしうまく裏をかきました。さあただこの集団戦が終わってもまだどちらもオブジェクトにはつながっていません。ドラゴンを先に取ることができているのはアクシズです。おっと視界スコア12-24ですよ。さらにはヘラルドがなくなってしまいましたね。とカメラマンさんありがとうございます。どこにも召喚はされていませんね。あ、なるほど、ミッドに召喚しましたが倒されたそうです。さあそしてドラゴンに触っているのは CGA。 そのままナップが食べきってドラゴン獲得。さあ2人を捕まえる。ガリエルのエンゲージからサイレンスは食らったら問題なそうだ。ただし一気に背後にフォーカスを集めていったのは CGA。たらガンゴをとどめを刺そうとする。ガンゴがデッドしない。なんとかウィニエンが落とし切った。さあコーポラルストップウォッチはありましたが、おっとこれは賢い。たらラプチャーをしっかりナップが当てていってシャットダウンゴールドはアリアに入りました。今の集団戦はグレンデル選手のフォーカスが非常に素晴らしかったですね。一瞬ハイド選手が遅れてしまったんですよね。味方が左側に動こうとするのに、それを一瞬を見逃さなかったですね。この場面実際のこのグレンデル選手とガンゴ選手結構分断されちゃったのかなと GP のアルティメットによって思ったんですが、ここのグレンデル選手のフックからのワンコンボ素晴らしかったですね。ガンゴ選手もやはりどれだけ不利な状態になってもダメージ出し切りますね。いやこれ逃げ切れれば面白かったですが、いやかなりのキルゲームになってきました。16分合計16キルです。非常にハイペースですよね。ハイドはインフィニティエッジ、ガンゴはエッセンスリーバーが完成している状況。現在のゴールド状況は画面下に表示されています。そして2体目のヘラルド今度は有効活用したい。取り切るのは問題なさそうだ CGA。ここからのゲーム展開でいうとこのヘラルドというのはミッドのセットアップでミッドファーストは狙っていきたいですね。さあヨシが獲得しました。どちらに向かうか、レーンをスワップしてボットレーナーの2人をトップに送り込んでいるのは CGA です。アクシズのウィニャンはここぞとばかりにボットを攻める。それを守るようにホグレットが立ち回って、おっとこれ一気に割れるんじゃないかとタワー指示に参加しました。それに対してトップレーンにヘラルトを召喚。セカンドタワー割れました。さあヘラルトの対応はどうする。現在ガリアルのみがトップレーンにいる状況。ここでミッドレーンにいた2人がトップに動きます。ガリアルの近くにガンゴが来るぞ。クレンズのクールダウンは上がっています。アリアも遅れて合流しようとしている。おっとこれボンアーマーはすでに発動してしまった。ここは無理せず突撃はさせますがインナータワーは守りきりました。ただここのオブジェクトの選択というのが一つ気になるところですね。もうこの中盤のプレートがない時間帯でサイドタワーのを取るということはあまり価値のない行動にも見えますので、うん、まあ、本来であれば相手がヘラルドを取っている間にボットを攻めるのであればこちらはそのカウンターとしてヘラルドをミッドに使用してミッドのファーストを取った方が CGA としては得が大きかったのかなと。となると、まあ、ヘラルドもなしにボットレーンのインナーターンまで破壊できたアクシズの方がここは美味しい。そうなりますね。相手がヘラルドを取っているタイミングで、まあ、同じような価値、むしろタワー1本得してますからね。あと時間的にも、まあ、次すぐさまバロンというよりかは続いてのドラゴンですから、
ボットの犬タワー2本ないというのは視界のコントロールに結構影響しますね。さらにはもし CJ がこのミッドタワーを取れていればそのあたりの戦いというのも非常に有利に進めれたはずなので、そういった意味でも、まあ、ちょっともったいなかったのかなと。あとはアクシズハイド選手の使うこのジンクスチャンピオン2コアのハリケーンができて初めて集団戦で、まあ、十分なパフォーマンスが発揮できるチャンピオンなので、まあ、ここのドラゴン戦戦うのか相手もクレンデロ狙う動き、スネアが入った、フックで逃げようとはしましたが続いてホグレット追いかけに行く。ガゴリストンプレート発動しましたがスーパーメガネスローゲット、ハイドが1キル獲得。さあドラゴンまで56秒です。まあ、順調にハイドにゴールドが集まってますね。そうですね、今週のアクシーズはこの視界の有利を取った後のピックアップが非常に良くなってますね。そこが選手よりグッと良くなっているポイントになるわけですね。あとその先ほどジンクス火力を出すのに時間がかかるという話がありました。それででしょうか、サポートのアイテムに差があるんですよ。なるほど。今流行りのガーゴリストンプレートを積んでいるグレンデルに対してコーポラルはジークコンバージェンスを積んで火力を高めに来ている。コーポラル選手としてはもうそうですね、ハイド選手の火力を高めつつ、あとはまあ後方でのピックアップや W での支援に特化したような動きを今後していくのかなと。それに対してグレンデル選手はやはり前衛でファーストエンゲージもするでしょうし、前衛でのタンク性能というのを高めた一つ差のあるアイテム戦略になってますね。そうなるとアクシズはフロントラインが少し少ないわけですから、ガリアルの動きが重要になりそうですね。非常に重要になります。ファーストエンゲージうまく決まればもちろん勝てますが、さばかれてしまった場合はその後の展開非常に苦しくなりますね。あとは自身にアルティメットを使ってのゾーニングというのもありそうですね。さあマウンテンドレイクが湧きました。アリアはトップレーン、テレポートはあります。ガリアルボットレーンから今 CGA の視界から姿を消して合流するような動きを見せている。またフックを狙うコーポラル、いやかなりダメージ打てて、さあヨシに対してノックアップが入ってすぐさまテレポートが入ってくるのは CGA。 最初ランタン回収、さあここでテレポートは使わせました。ドラゴンに触るしかありません CGA。視界は潰した、エンゲージが大事。アリアが横からプレッシャーかけに行きますが、これグレンデル2人ノックアップ、そこからダメージを出しにいって一気に落としきる。それがまだ取り終わっていない状況、ハイド逃げ回ることだけでダメージを出していません。ここでグレンデルのスネアが入ってミュークが取れなくなってしまいました。さあそれを見てお互い3-3トレード、残っているのはウィニャン、ガリアル、それに対してアリアとガンゴ。ドラゴンには触れませんがミッドの主導権を CGA が握りました。やはりアクシズとしては前衛チャンピオンがいないためファーストエンゲージ先にされてしまうとかなり苦しい中断戦の展開になってしまいますね。今までと違ったのはやはり視界がなかった、そうなりますね、先にポジションを取れていなかったというのが大きなポイントでしょうか。さあミッドのアウタータワーの破壊に成功は CGA。 そしてガリアルすぐさまテレポートを切ってミッドに合流、ドラゴンに向かうようです。先ほどテレポートを使ってしまった CGS サイドはこれに対してすぐさま寄る動きができません。グレンデルは諦めてバロン前の視界を取りに行きました。さあマウンテンドレイク獲得はアクシズ。ここのところ CGA 側がやはり先にポジショニングを取っていることによってアクシズはタンクがいない状態で前に出なければいけなかったんですね。そのためレクサイ、スレッシュ、この2名が捕まったところによるバースト、前衛の削り合いのところではやはり CGA には勝てないですね、構成的に。ほぼ同時ではありましたがグレンデルの CC がいい形で入りましたね。さあ試合時間も23分となってまいりました。それでもグローバルゴールドのところでは1900ゴールドの差がある程度。あとハイド選手ハリケーンではなくラピッドファイアカノンにしましたね。しましたね。ここのところ CGA としては前衛チャンピオンが多い分ハリケーンの方が DPS 出しやすいんじゃないかなと思ったんですが、やっぱり前線がいないから殴りづらいんでしょうか。そうですかね、遠距離からでもダメージが出しやすいアイテム選択にしてきましたね。あとはシージがしやすいという特徴もありますが、
やはり立ち位置という面でいうとハイドかなり難しそうだ。さあガリアル、ここはヨシを狙いに行ってバーサが落としきった。またしてもスーパーメガデスロケットハイドにこれで3キル目です。こうした相手を捕まえる動き、アクシズ今日光っています。というよりガリアル選手のエンゲージ判断がこの試合素晴らしいですね。ずっといいですね。さあこの動きがどうやらゲーム全体を通して重要になりそうです。そしてそこに対して CGA は全体でぶつかれるかどうかというのもあるでしょう。さらにはレートに行けば行くほどジンクスとこの GP、 この2チャンピオンのパワーというのはどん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 上がっていきますから、非常にアクシーズとしてはいいゲーム展開を作れてますね。さあここでアリアも一旦下がりました。アクシーズとしては1-3-1のような形。次のアクションというのはリルさん何が予想されるでしょう。やはりドラゴンでしょうね。それまでは単純な視界の取り合いからピックアップというのは起こっても、まあ、無理やり仕掛けに行くようなことはあまりないのかなと。このイーブンに近い状況で、まあ、互いにバロンはまだないだろうと。ただ先ほどの集団戦でもそうでしたが、先にポジショニングを取らないとアクシーズとしてはやはり苦しい集団戦の展開になってしまいますから、このミトの主導権というのは何が何でもキープしたいところですね。ハイドのフラッシュのクールダウンもアクシズにとっての生命線になりそうです。やはりドラゴンを意識する動き、残り1分46秒です。次の集団戦、ストップウォッチが残っているのはホグレットとガリアル、そして CGA のナプですかね。ハイド選手もこれでリコールしてストップウォッチ買いに行きますかね。あった方がいいようなイメージはありますね。まあ、もしくはアリア選手がバックラインに飛び込んでくるのを警戒してのヘックスでもいいのかなと思いますね。今エクセキューターズコーリングを買っているのでちょっと辛そうなんですよね、ビルドが。ここのアイテムスロットの使い方をどうするか。 CGA としてはバロンも視界は抑えておきました。残り55秒です。ここハイド選手かなりゴールド持っているような気がしますが、 AD キャリーでここまで装備差できるようなゲーム展開ではないですからね。今モータルリマインダーを買いましたね。前衛を倒すことに特化した。おっとおっと、ただここで CG が思い切ってバロンに触る。ハイドは遠いぞ。一斉砲撃、バロンのノックアップも入ってしまった。フックがここでナプに決まる。さあ爆雷を受けてガリアル一度下がります。陣形を整えつつある。ホグレット、ここギリギリフックをかすめて、フラッシュインフック、さらにはガリアルのエンゲージ、一気に相手を捕まえていくのアクシズ。ナプストップウォッチ使ったが当然逃げられません。いやーガリアル本当に今日は素晴らしい。ガリアル選手今実際のところエンゲージ判断は素晴らしかったんですが、何よりもハイド選手が来るまでの相手を止める動きというのが本当に MVP 級の動きでしたね。さあこれでバロン獲得アクシズです。返しでマウンテンドレイクは CGA 取れそうです。ただ今の戦いで得たものはもちろんアクシズの方が圧倒的に多いです。ここのシーンハイド選手が先ほどリコールして相手を買ったためにかなり遠い位置にいるんですね。ただバロンは止めなければいけないということで、ガリアル選手がかなり前に出ながらプレッシャーをかけて自分にフォーカスを集めることによって時間を稼いでいるんですよね。そしてここからのコーポラル選手とガリアル選手のフラッシュイン、フラッシュイン、まあ、本当にチームとして構成として与えられた役割というのをこの両2名がしっかりと果たしましたね。おっと、そしてリプレイが終わった先、バロンを持ったウィニャンがトップレーンにテレポートをかけています。そしてミニオン状況としてすべてのレーンを押し込めるような形。さらにはこの集団戦ハイドフラッシュ残せましたね。一気にプレッシャーをかけてトップのインナータワーからミッドのインナータワーと破壊していきます。
際ロングレンジからのタワーシージができるため、ここではジンクスのシージ能力というのが非常に厄介ですよね。さあトップレーンも押されてきました。さあウイニャンがトップを叩いているぞ。アリア横から狙ってはいる。ただホグレットのレクサイのパッシブで多少は見えていたはずだ。今足を止めている。さあこれホグレットを狙いに行きますが逃げることができている。そしてフック、グレンデルがコーポラルを捕まえた。ここはコーポラルデッドするしかありません。1キル獲得は CGA、 その間にトップのインヒビタータワーを獲得することができました。あとは5対5の部分ではアクシーズ非常に有利な集団戦を行えるでしょうから、まあ単純にグループアップしてトップのインヒビ獲得しに行ってもいいのかなと。バロンパワープレイは現在3700ゴールドに届きそう。バフの時間は残り45秒です。ハイド選手一切防御アイテムいきませんね。いや強気ですね。ただ逆に言うと CGA としてはここは一つ逆転の狙い目なのかなと思いますね。ここを落とせれば、まあ、火力は大幅に減衰しますから。アリア選手もそろそろかなりのダメージが出るビルドになってきましたから、まあ、うまくポジショニングを取ってバックラインに入っていくような動きができればハイド選手一緒に倒されてしまいますからね。さあこの残されたバロンの時間はアクシズ無理はしませんでした。アリアル選手ゾーニャとストップウォッチダブルです。これ次の集団戦でかなり決めにいっているビルドになりますね。次の集団戦でガリアル選手に求められるのはエンゲージをしてさらに前衛でストップウォッチ2つ使って時間を稼ぐこと、その間にハイド選手がキャリーしてくれることを、まあ、期待すると、そういったような動きになってくるでしょうね。まあ、これ成功すれば疑似的なタンクになりますから。なりますね。十二分に敵の注意引きつけれますからね。さあミッドボットでアクシズ視界を確保しに行きます。 CGA ここで一気に視界を潰される。ドラゴンまで1分30秒。ただドラゴンの手前でエースが取れても十分シホリまでつながる可能性があります。ビジョンコントロールの支配率 23% に対して 38% リアルタイムで動いてはいますが 15% 以上差があります。素晴らしい視界コントロールですね。これ実際 CGA の視界どうなってるか見てみますか。見れますかね。下側の視界はほぼないんじゃないですか。そうですよね、こうなってますね。前には出れないですね。さあそして残り50秒ほどでドラゴンが湧きます。バロンは1分36秒。おハイド、先ほどリルさんが言っていたヘクスドリンカー買いましたね。買いましたね。これにより多少は生存能力上がりますよね。ただアリアもラバドンデスキャップまで完成しているので、まあ、ここから CGA としては逆転を狙うのであればグレンデル選手が綺麗なエンゲージを決めるのか、もしくはアリア選手が裏から入って相手のキャリアを倒してしまうのか、この2点に絞られてくるでしょうね。さあ無理をせず慎重に立ち回るアクシズ。グレンデル先ほどフラッシュインのフックで1キルをもぎ取ったのでこの集団戦フラッシュは間に合いません。キャリーのフラッシュは全て残っています。そして今度はそのグレンデルを狙いに行った。またしてもガリアルのスネアからガゴリストンプレートで耐えてはいたものの、ここで一気に2キルにつながる。そしてフラッシュインだ。アリアを捕まえに行くのはアクシズ。さあハイドに対してナップが思い切って飛び込んでいって、そこに対してガンゴが出しダメージを出し切った。ここで何とか相手のバックラインを破壊することに成功。そしてナップが硬くて強 い。そしてガーディアンエンジェルを持ったガンゴ、ここぞとばかりにフラッシュイン。ホグレット倒しきれません。ガーディアンエンジェルで復活したガンゴがホグレットとの 1v1 当然勝ち切る。そして後ろにやってきて CGA なんとここで逆転になるエースです。ハイド選手モータリマインダーまで買ってますよね。買ってますね。ナップ選手の調和ちょっと硬すぎじゃないですか。ですね、体力バーを見ていただければお分かりになると思うんですが、4000は超えて5000、さらにガーゴイル使ってます
ませんよね、先ほどの集団戦。そのようですね。10スタック溜まってますよというのは見れましたね。さあこれでなんと33分56秒バロン獲得 CG。 まずは集団戦の当たりの部分ですよね。グレンデル選手にうまくガリアル選手がエンゲージして CC チェーンも決まっていますし、まあ、この当たりだけを見てもアクシーズ勝ったかなと思ったんですが、これ、ね、3対5なんですよ、この時点 で、 でさらには、まあ、注目選手にも挙げたキャリーのアリア選手も徹底的にフォーカスされて仕事ができない状態まで追い込まれているんですが、これ上側で怪獣が、あのですね、クレストゲーミングアクトの結構伝統みたいなところあるんですよね。集団戦でひっくり返すのはそうなんですよ、ナップなんですよ。最終的にやはりダメージを出し切っている AD キャリーミッドというのが注目されがちではあるんですが、このナップ選手のタンクの動きというのも常に非常に素晴らしいですからね、まあ、これが先出しチョガス自信を持って出せる、そういうことなんでしょう。さあリプレイの間にマウンテンドレイクも CJ が獲得して、これでドラゴン3つ目になりました。ここからアクシーズが何が苦しくなるかというと、一旦は守りに徹するしかなくなりますよね、うん、となると先にエンゲージされやすい状態になってしまうんですね。チームとしてはやはりどこまででもタンクチャンピオンというのはいないので、先にエンゲージする必要があると。このあたりコーポラル選手なのかもしくはガリアル選手なのか、この2人の動きというのが非常に重要になってきますね。どのような動きが求められるんでしょうか。やはり視界外からのオールインもしくはピックアップをしての、まあ、全員で、ね、なだれ込んでいくような形の集団戦アクシーとしては狙いたいと。対する CGA としてはもう1人ピックアップして落としてしまえばかなり有利な状況からの集団戦始められるので、当たりやすい方といえば CGA ですよね。なるほど。ハイドとしては防具としての1枠悩みどころだと思いますが、どうするでしょうね。このままマルモティウスにするのか。やはりいいダメージだ。これヘクスドリンクあれなんとかなるんですかね。おそらくならないです。ならないですか。 E のチェインまで入ればおそらく落とされるでしょうね。さあ CGA バロンを使って一気に攻めに行く。ガリアル横からの立ち位置狙ってはいるが、バロンはまだ切れない。コープラの体力は一気に持っていかれる。フラッシュアウトで逃げ延びはした。エンドを狙うか CGA。 ガンゴのタワーの破壊が早い。そしてまたしてもラプチャー。ガリアル一瞬でダウン。ナップが止まらない。ラプチャー3人打ち上げ、シャットダウンはなんとナップに入っている。そしてなんとノーデッドの集団戦は CGA、 そのままネクサスを破壊。36分40秒勝利したのはクレストゲーミングアクトとなりました。やはり CGA というようなもう勝ち方でしたね、完全に。いや正直中盤25分ぐらいまでのところ、30分前ですかね、アクシーズ、まあ、ほぼほぼ勝っただろうなと思いながら今回の試合見てましたが、実際にアクシーズも序盤のゲーム展開、まあ、特にバンビックから始まりですよね、非常にプラン通りに綺麗に綺麗にゲームを進めていたんですが、まさかのチョガスが落とせないという、あ、事件ですよ。事件であると。ガンゴ選手が綺麗にダメージ出し切る環境を整えてしまいましたからね、ナップ選手が。さらには一度有利を取ってからのゲームの畳むスピードが異常に速いですね。ワンアクションでした。いや、まあ、クレストゲーミングアフトメンバーも変わって、まあ、はちゃめちゃの後輩となるヨシア、そして新しく入ってきたガンゴ、そして、まあ、大活躍のアリアなんかによくこのウィーク3まではスポットライトが当たっていましたが、まあ、そろそろ俺だろうと。そうですね、出てきましたね、ナップが。ちょっとファーストピックというかブランドピックですからね。いや、とんでもない。いや、これぞクレストゲーミングアクトっていう感じが本当にしましたが、いや個人的にはゲームの途中までこのゲームが終わった後の総評、アクシーズの選手誰褒めようかなって考えてましたからね。ちょっと今もうプラがなくなっちゃったのでナップ選手褒めるしかないんですけども、イメージがナップ選手なので。そのぐらいこうアクシーズのゲームテンポ綺麗で、ドラフト通りの動きが、ね、うん、特に先週からね、やはり修正能力というのが非常に高いなと。どのチームもやはりそれぞれ課題は持っているでしょうが、まあ、かなり短いじゃないですか今シーズン、ウィーク1、ウィーク2、ウィーク3と。その中での修正力というのは非常に高かったんじゃないかなと思いますね。さあ先ほどのゲームのブレイクダウンです。だってゴールド負けてますからね、最後まで。そうですね、2000ゴールドぐらいですか。逆転してないですね。
一時期8000ゴールドつけてるんですよ。あと最近だと8000ゴールド差や1万ゴールド差に行く前に試合が終わることもあるんですけど、そうなんですよね。それ以上にこれ珍しいですね、最近だと。いや素晴らしいゲームでした。さあそれでは見事勝利を収めたクレストゲーミングアクトよりナップ選手のインタビュー準備できているということですので、武藤さんお願いいたします。はい、さあこちらにはクレストゲーミングアクトよりナップ選手に来ていただきました。さあウィーク3初戦すごい逆転勝利でした。いかがでしたか。いや、もう本当にハラハラしましたね。ちょっと集団戦は僕が見上がったかなと思ったんですけど、まあガンゴたちが頑張ってくれて勝ててよかったです。はい、ありがとうございます。さあ家川さんお願いします。もうすごい僕の中ではもう集団戦とんでもない活躍されたと思うんですけど、まあ、そのチョガス相手のウイニャン選手のピックが見えない中での選択となりましたけど、このあたりいかがだったんでしょうか。そうですね、練習試合の方で割と結果が良くて、まあ、出そうって感じになってて、まあ、今回リサンドラがミッドレーンになったんでダメージが足りないかなと思ってチョガスはピックしましたね。あ、もうしっかりタンクしきれるんじゃないかと。リサンドラなんでカシオペアとかない限りは。なのでチョガスをピックしたの見事にハマりましたね。それではもう一つそのゲーム展開として逆転勝利だったわけですけれども、まあ、何を考えてプレーされてたんでしょう。そうですね、中盤まではこうまんべんなくなんかなんでしょう、フォーカスがしっかり決まってなかった感じはあるんですけど、まあ、ちゃんとオブジェクトを取って、まあ、チョガスのスタック貯めて、まあ、レートゲーム行ったら、まあ、ジンクスはもう僕を溶かしきれないからもうのんびりやろうって感じでしたね。あ、もういつも通りクレストゲーミングアクトらしい戦い方をしようと。あ、見事にハマりました。ありがとうございます。はい、今回どれくらいソロランクは回してるんでしょうか。まあ、そうそうですね。そうそうということで、はい、次の試合に向けて一言お願いいたします。はい、引き続き今回次回の試合はもう安定感ある勝ちをしたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、ということで皆様応援よろしくお願いします。クレストゲーミングアクトよりナップ選手に来ていただきました。さあそれでは続いての試合までインターバルです。はい、消しにかかるミッドレーン、オフサイド、おっとフック当たった、さらにはトラップ、いいダメージだ。これにはたまらず爆雷発射ですが、ウイニャンのアルティメットでキルに届いた。さらにはアリア、ここはフラッシュアウトをして逃げる判断ですが、最後はホグレットが締める。2キル獲得はアクシズです。ミッドレーンからの通り道はガリアルが塞いでいる。ここを通ればアリアを捕まえることができる。またフックだ。そのままよし、身動き取れるか。なんとかフラッシュアウトですが、すぐさま追いかけた。ただし CC によってとどめがさせませんでした、オグレット。そしてナプによって大きく陣形が乱れているのはアクシズ。ただしここにガリアルが入ってくる。ただしグレンデルストップウォッチで時間を稼いだ。ハイドがダメージを合わせようとしたところでコープランのキルに獲得。アリアもう一度飛び込みましたがダメージ足りていない。そしてハイドのダメージがしっかりと出続けている。ナップも落とし切った。フラッシュインからのフックは届きませんが、それでもハイドのダメージはよしに届いているぞ。もう一度 CC が入ればというシーン。あと一発 W のマナはあるか。おっとここは予測を外しました。さあそしてドラゴンに触っているのは CGA。 そのままナップが食べきってドラゴン獲得。さあ2人を捕まえる。ガリエルのエンゲージからサイレンスは食らったら問題の層だ。ただし一気に背後にフォーカスを集めていったのは CGA。 ただガンゴをとどめを刺そうとする。ガンゴがデッドしない。なんとかウイニャンが落としきった。さあコーポラルストップウォッチはありましたが、おっとこれは賢いから、ラッチャーをしっかりナップが当てていってシャットダウンゴールドはアリアに入りました。エンゲージが大事。アリアが横からプレッシャーかけに行きますが、ここでグレンデル2人のカップ、そのここからダメージを出しに行って一気に落としきる。それがまだ取り終わっていない状況。ハイド逃げ回ることだけでダメージを出していません。ここでグレンデルのスネアが入ってミュークが取れなくなってしまいました。さあそれを見てお互い3-3トレード、一斉砲撃。バロンのノックアウトも入ってしまった。フックがここでナプに決まる。さあ爆雷を受けてガリエル一度下がります。時期は整えつつある。ホグレットギリギリフックをかすだけ。フラッシュインフック、さらにはガリエルのエンゲージ、一気に相手を捕まえていくのアクシズ。ナプストップウォッチ使ったが当然逃げられません。いやーガリエル本当に今日は素晴らしい。ガリエのクラッシュは全て残っています。そして今度はそのグレンデラを狙いに行った。またしてもガリエルのスネアからガゴリストンプレートで耐えてはいたものの、ここで一気に2キルにつながる。そしてフラッシュインだ。アリアを捕まえに行くのはアクシズ。
さあハイドに対してナップが思い切って飛び込んでいって、そこに対してガンゴが出しダメージを出し切った。ここでなんとか相手のバックラインを破壊することでセーフ。そしてナップが硬くて強 い。そしてガーディアンエンジェルを持ったガンゴ、ここぞとばかりにフラッシュイン。ホグレット倒しきれません。ガーディアンエンジェルで復活したガンゴがホグレットとの 1v1 当然勝ち切る。そして後ろにやってきて CGA、 なんとここで逆転になるエースです。エンドを狙うか CGA。ガンゴのタワーの破壊が早い。そしてまたしてもラプチャー、ガリアル一瞬でダウン。ナップが止まらない。ラプチャー3人打ち上げ、シャットダウンはなんとナップに入っている。そしてなんとノーデッドの集団戦は CGA、 そのままネクサスを破壊。